俺が言ってんの、多分。ね。それがまあ、それは感情的にね、ちゃんとやんねえんだから、怒ってる時に言ってまるもようなな感くじだ試験から、スタートです。身暴言分を吐いてる確風認だしけてくど、だ暴さい。言は中身調は暴言じゃないんですよ、僕ね。僕ね、本当の意味の暴言って言った夜らがね、来戦まっしてもらえた。ないと思うんです、目相を手が。閉じてください。頑張りましょう、別にね。今日は村の生産が当たってっからいいや。今日、さっきの試合はね、絶対無理です。ラストウルフが、あの位置が、それでは勝てないっていう位置なんで、絶対無理です。だから、負けゲームだったんですよ、さっきのゲーム。割り切ればいいんですよ。負けゲームだったんだから負けでいいじゃないですか。何かそれで問題があるんですかっていう。僕はそう思いますけどね。負けたゲームだったから、負けゲームなんだから早く終わってよかったなっていうか、自爆しろよと思ったけどね。勝てないです、あの組み合わせだとローンは。絶対無理です。だから2番ローだったら負けです。2番が占いでも出ないでしょ。負けです。2ローなら負けってことで。どっちみち詰みです。もう一人が占いでものすげえシーン取る以外勝ち筋ないです。だからもう、2ローなら負けなんで気楽にやります。2-2場面ですか？また作ります。面白いんで。またさっきのギャンブル外したんで、今度は当てますよ。今度は朝当てがま来すましよ。た。でもね、まあ、強靭で当てるよりは村で当て昨た夜いはから、誰もまあ、死に運まをせんでね、した。使わないって手もありますね。またね、1、2場面作ります。やられたらやり返す。4同じ番、盤面でまたやこのる。プレイヤーは、まあ、私そにんなわ処刑けしないてだくろうっだてまさたやい。るんですよ。強靭で。はい、おはようございます。村人陣営でした。やりますよ。1、2そう番。ですね、まあ、ギャンブルしますよ。霊の勝つ2枚か出負けたるらか。釣り切る、占い3そ勝れ勝ったが、ら釣り切る、生きまあ安様。定進行ですね。もう、これ1、がいい2か番な目にと思作りっます。てるのと、まあ、もしそうじゃなくて、グレーつる場面だった場合は、狼市が完全に捕捉できてたら、そこ、釣ってもいいかなって思ってますけど、それがわからない場合は、聞いててノイズになる人を一周目は釣りたいなと思ってますかね。なんか、最終盤面にその人が残ってた時に、1日目の精査とかで、あの人、そういえばわけわからんこと言ってたな、じゃあ、やっぱあの人かって言って、釣りたくないんで、そういう人は、初日に釣っときたいなっていうのが自分の考えです。5番のプレイヤーは発言し発てく言だしてさい。ください。どうも、5番です。ごめんなさい。7番白ですね。ちょっと潜ろうかなと思ったんですけど。まあ、4番さんいいんじゃないですかね。2周目で。そうですね。まあ、対抗出たら。まあ、短大精査して、とりあえず黒一本釣れたら、安牌かなと思ってます。7番白です。あとは、そうですね。特に何もないですね。まあ、サクッと回します。6番のプレイヤーは発言してください。はい、村人陣営。そうだね。5番さんはちょっとあれかな。考察以前の問題にちょっとやる気がないなって少し感じた。フィーリングだけどね。もうちょっとやる気を出そうかなって感じ。4番2周目だね。まあ、当たり前のことしかやってないからね。3勝ローラー。で、例の2勝ローラーやろ。まあ、その当たり前はいいんやけど、まあ、明らかに出現した場合は俺決め打つからね。特に例のね。霊能がね、出現するなんてね、もうあってはならないことやから。明らかに決め打てる要素があれば、例えばね、対抗の霊能が、出現したとかやったら、もうそこはそこで決め打つから。許されない行為だから、霊能が出現なんてね。そういう場合やね。占いはね、もう絶対釣り切るよ。だから、神羅ロケアもあるしね。それぐらいかな。俺の進行論はね、出現は絶対しないように。ただそれだけ。把握漏れは別に俺は黒っぽくは見ないから。7番のプレイヤーは発言してください。おはようございます。村人陣営です。4番さんに関しては、なんかいいなと思って聞いてました。昨日、リア教のスムラかと思ってたやつ放置してたら、まあ、実は狼でした。で、負けたんで、変なやつ俺も釣りたいなって思ってます。5番に関しては、まあ、なんか、対抗が強靭で出てくることは考えてない人なんだなって感じです。6番に関してはなんか、俺の聞き間違いかわかんないけど、占い師をオロラして霊能を決め打つってなんか聞こえたんですけど、普通逆じゃないかなと思いました。
霊能は出現しても、まあ、釣り切って占い師の審議かけた方がいいと思いますね。はい、以上。8番のプレイヤーは発言してください。まあ、ください。はい、どうも。まあ、今のところそこまでめちゃめちゃ釣りたいなって思った人はいないですね。まあ、4、6、7に関しては。まあ、6の言う通り、4番さんって、まあ、ごくごくテンプレな発言やし、2周目の発言かなきゃわかんないし。まあ、ただ、6番さんのね、5番に対する精査の仕方は良かったかなと思うかな。なんか5番ってあんまりやる気なさそうだったし、なんか5番に質問があるのが、まあ、7番白結果を持ってて、なんか潜ろうと思ったっていう思考で、1周目出たのはなぜかなと思った。なんか一周潜りたかった思考があって、思ったけど、なんか一周目出ました、みたいな。なんか、なぜじゃあその発言したのかなっていうのはあります。はい。それぐらいですかね。はい。9番のプレイヤーは発言してください。はい。そうですね。まあ、小松さんはね、G というね、元気出そうっていう意味のね、元気というね、それの G をつけてるのに元気がない。そこを6番がね、叩いて。うん。どうしてですか、小松さん。数あるゲームありますよね。その中でどうしてこのゲーム選んでやる気ないんですかっていう。私もね、不思議なんですよ。うん。私はね、女性プレイヤーとゲームするためにこのゲーム選んでます。あ、だけどね、別に中年おじさんと一緒になっても私楽しんでゲームしてますんで。はい。まあそういう風にね、このゲームの楽しさを私は覚えてますが、どうして5番さんはね、こんな深夜帯にそんなテンションでこのゲームしてんのかなと。私一番それが気になりました。はい。まあだから6番のね、言ってる指摘とか、8番の言ってる指摘がね、私はね、クリティカルじゃないかなと。どうしてそんなやる気がないのにこのゲーム選んでんのかなというの、不思議でした。以上です。という。まあ、記事で出るんで。発言してください。ニキバーメン出てつく、はい。よろしくお願いします。役職 CEO、お写真を特になります。逆転ってかね。そうですね。今のところ怪しいところがない。皆さん結構知ってる。俺が怪しいだろ。僕はあんまり、3CEO の盤面とかだったら、最近よりかは、まあ、ケースバイケース、その時の状況を見ながらって感じの方が好きですね。C っていうなら。気になった点は特にあまりなかったですけど、5番さんに関しては、5番さんの占いに関しては別に対抗出た後でいいんじゃないかなって。失敗したらもう一度やる。その分の話無駄になっちゃうかなと思うので。またやるんだよ。気になったな、そんな、こんな教授いたら震える。どういうの仕方かな、なんか。間違ったら負けなんだよ。心から釣りたいみたいな。4番さん確かノイズになる人釣りたいみたいな話されてて、正直、どういうニュアンスで言ったのか僕自身完璧に把握はできてないけど、ね、若干違和感があったかなって感じしますけども。ね、2択なんですよ。黒いところ釣りに行きたいなって思っちゃう。狼釣ったら負け。村釣ったら勝てる。まあ、別に私は新しいスタイルですよ。同時の時のプレイヤーはギャンブルスタイル。発言してください。はい、占い師でした。3番さん白。3番さん白把握お願いします。さあ、今日は2番釣りましょうかね。まあ、逃さないよ。私は、俺言ったよ。ヒロシャンがね、一、二番目でやらかしたらもう一回やるんだよ。当たりますよ。はい、役に押されて、やりますよ。っていう感じなので、うん。全然わからないですね。どこに狼がいるのか。まあ、そうですね。役に関しては、正直、芸能さんも狩人さんも出てきてほしいんですけど、同時に出てきてほしいですね。なんで、4番さんの位置で、すぐ出るっていうので、お願いします。3番のプレイヤーは発言してください。今から言うことよく聞いてくださいね。はい、占いで2番白、はい。だから5番が狼。はい、で、芸能さんは2周目素直に出てきてね。で、騎士は芸能越えし、はい、俺かましていいから。5番から黒だったらほぼほぼ俺はかまれますわ。はい、で1番ちょっと言ってることおかしいよ、金。あのね、7番ってさ、少なくとも5番の白の。俺目線5番陣外やけど、少なくとも2、3って1番の後に出てるからね。君が7だけでしてきた。あれなんだろう、例なんだろう。全員が白いと誰かが白いさはないです。俺逆にみんなが5番に出てるから、それやんなっつの進路ロードだよ、はい。元気がないから見せっていうのは、まあ、ちょっと微妙っすわ。俺目線5番のローが分かっててもね。はい、4番は2周目です。グレーで気になるのは1番。はい、今日は 5番釣りで、霊能素直に出てきて、騎士はマジで霊の声でいい。俺噛まれたらグレーに名は使える。以上。4番のプレイヤーは発言してください。あ、なんか素直に三振かなって思っちゃいましたね。
とりあえず5番さんつって5黒なら、2、3は新京なんで、あっ、ちょっと、もう、五霊の、あっ、あっ、うん、もう、ね、なんか7番さんが結構6に対して雑に叩いてるなって思ったから、多分6番さんって2、2の時に、ロラじゃなくて決め打ってもいいって言ってるから、あ、これ絶対ステイします。3CO の時に、ローローケアで釣り切るって言ってるから、あ、釣られでもいいから、そこあれかなと。あと、騎士出たら、騎士出たらいい。終わってや。あ、これめんどくせえから出ないです。釣られでもいいね。あ、平和はね、釣られでもいいから、別に。ちょっと時間足りんくなった。なんか1番さんが若干なんか、ようわからん、殴りしてるところがあった。まあ、ノイズの話か。だからノイズってわからん。僕はなんか出ろよと思ったけど、平和選択してる。狼のためにあんまりやる気もねえからもう。昔は騎士とかで出たけど、別に8が出てるから炙り出す必要もないんで。今日おすすめ7釣りっすね。みんなはイケメンだったら7釣り。はい、あ、まあ3番に合わせます。6番のプレイヤーは発言してください。うん、47ランでいいと思うよ。うん、4番さん、3が真に見えたり言わないと、結果的に3が真だったっていうだけね。俺3絶対にせやと思ったよ。だって3が2に勝てて5番人外って言ったんや。5番人狼確定で、うん。で、2番がまずそこに白だ。思ったりしたから。うん、3番が真に見えたよ。それないよね。1個も。結果的に白になってるけど。うん、真になってるけどね。うん、2番なんかもう対抗に全く触れてないからね。5番に。対抗に全く触れず、グレースさん全く皆無。その2番に白を出してる3番が真に見えるっておかしいんだよ。わかる ?4 番さん。3番が2白でしょ?だから5番人狼のはずなんよ。3番って5番人外って言ってるから。人狼ね、確定なんよ。わかる ?4 番釣りたいね、俺は。うん、まあ、ただ単純に出れなかったっていう線もあるけど、もう俺は4のが釣りたい、うん。あの段階の中では俺は3番は真に見えないから。わかる ?7 番のプレイヤーは発言してください。仮にじゃあ3が真で2番がグレーに対して精査を落とさなかった強人で5番が狼とか、まあそもそもじゃあ5番の真が終えたのか2番強人3番狼2番狼3番強人っていう話になってくるくない。だからなんかパッション出してる3番が真っていう4番の意見はわかるけど、ね、まああんま6番4番はなさそうかなって感じかな。なんか4番がまあまあ3番2番と5番か動いたの分かるけど、なんか8番から狩人出た時に、まあ平和村だったらそもそも出るのに、なんで8番が狩人使用して困ったのかなと思って。だって4番視点で7番の6番の解釈が違和感になったでしょ。だから何を困ったんだろうなって思いましたね。まあ一番よく分かんない位置で9番かなって感じかな。どうするかな。うん、なんか平和村だから黒い地釣ればいいかなって感じかな、うん、俺4番6番どっちかでいいかなって感じですね、はい、うん、まあ1番に関しては答えとくとなんかよくわからん位置ですよ。昨日はねなんか霊能釣りますとか霊能狩人確定してるのにそこ釣りますとかなんかわけわかんないムーブして最初強人かなと思ったけど多分リア強だなって置いといたら、まあ、狼でしたっていう感じだから、うん、って感じかな。まあ22番面とかだったら9番みたいな位置感じですね。以上。8番のプレイヤーは発言してください。ください。はい、まあ土平は村なんで、まあ、3番がいい位置にいるんで乱して任せますけど、僕は個人的にはまあ、7番か1番で2縄使って4番か6番に色つけてればいいんじゃないのかなって思ってます。まあ、9番さんはなんかわけわかんないけどあんまり狼っぽい考察じゃねえなと思うんですよね。なんか女性プレイヤーがどうたらとか5番がやる気がないとかなんか7視点立った時になんか1番って結構気になるんじゃないのかなって思ったんですけどね。1番ってなんか4番から9番まで気になるとこがないけど7番にのみ4の指摘が変だなとか結構7から見て1番さんよりなんか4番6番が気になるんだとは思っちゃったから、まあ、5番の主張で多分5番が白打ってて盤面上黒いっていうのもあるんだけどなんか発言と視点が少し7番さんずれてるかなとは思っちゃったんですけどあんまりなんか6番もそこまでなんか4番7番って上げてる位置は
まあ、4への指摘とかは別に黒要素では僕はないと思ってるから、なんかこの辺占えばいいんじゃねえかなとは、僕が3の、まあ3番に任せるけど、俺だったらそうするって感じですかね。はい。はい、まあ、9番1番の西目の発言聞いてでもいいっすけど、なんか7番がスムラの視点っぽくはないなって僕は思った感じです。はい。以上。9番のプレイヤーは発言してください。はい。まあ、6ずるでしょうね。うん。3番が偽らってありえないでしょ。あの気持ち、あの声のトーン。5番がやる気ないなと感じた人間が3番のやる気を感じないって、歯なんですけどって、今日6ずりでしょ、もう。確定じゃないでしょ。うん。狂人、オア、人狼。6ずり1本ですよ。そこで、まあ、147占えばいいんじゃないですか。うん。まあ、私は一瞬飯だから、なんか狂人種感じたら占わなきゃいいだけで。スムラとかん、まあ2番のスムラを拾い、9のスムラを拾えんだったら占えばいいだけだから3番に別に好きなようにやればいいんじゃないですか。はい。6しかないでしょ。3番言いますよ。6-3!1本!超えますよ。うん。5番のやる気のなさ感じで、あの3番のやる気を感じないやつってありえないでしょ。6-3!1 番のプレイヤーは発言してください。はい、そうですね、まず、その7と4の叩きに関してなんですけど、まあちょっと言葉足らずで申し訳なかったなって。あ、間違ってても面白いから。面白いからいいでしょ。と僕はちょっと思考が、うん、面白いでしょ、この方が。で、その4番さんの思考に7番さんが同意してる。多分6ローあるかもしれないけど、面白いから、6番するわ。最後に発言も残しましたけど、人数が来るようぞってわけでもないです。で、さっきの村の話はちょっとわからないので、スルーします。けど、僕は6、9番さん、今直近の9番さんが6番さんを釣りをしたいっていう話でしたけど、僕はそうは思わないかな。正直、その、やる気の有無と色は別に完全に一致するわけではないかなって思ってるんで、6番さんのその1周目の終わりの時点の3の偽みは別にそんな不自然感は感じなかった。正直まあ、3番さんかながいいか、ほぼ最終位置にいるから、そこに合わせるでもいいと思いますけど、そういう点で考えると僕は9番さん行きたいなって感じてしまいましたけどね。まあ、C っていうのは4番さんのそのノイズ云々でおかしい人を釣りたいって話でしたけど、一周目視点でおかしい人ってならまあなんか女性とプレイするために云々かんぬみたいな話してた9番さん釣りをしてもいいんじゃないかなって感じてしまった部分はありますけど。うん。9か4行きたい。まあ9の方がどちらかというと行きたいかな。まあ、ランテージにもよりますけど。まあ、3番さんにできるだけお任せします。はい、以上です。2番のプレイヤーは発言してください。この盤面が決まってる以上、7番さんが2番さん、仮に狂人と5番さんが狼って話は一切無駄だと思ったんで、7番さんのその前半の発言、4番の叩きは別にクロスにならないと思ったんだけど、前半部分がクロスかなと思ったんで、7番さん、それでいいかなっていうふうに思ってます。8番さんは多分これ、村でアーマーしてくれてると思うんで、とりあえず8番さんを置いておきたいなというふうには現状思ってます。もう占い師守るより8を守ったらいいんですかね、これ。3番のプレイヤーは、発言してください。スムラで言ってんのか、狂人で言ってんのか分かんない。まあ、先に言うけど、俺は2番の狂人を多分に追っているんですが、あ、今日17のランね。今日17のラン。1番さん、その考察を村で言ってると俺、衝撃やけど、結構。はい。まあ、4番の6番、7番、8、9番、1番の視点で、当然ながら2ローいることになるんで、はい。ちゃんとその2ロー提示ぐらいはしてください。あと、2ロー提示からの盤面詰めをちゃんとやってください。1番、7番、6番にはもう名を使っていいです。はい、色付け位置は、まあ、8番の言った通り4番9番を参考にさせてもらいますね、はい、8番はごめんなさい3番超え鉄板で2番さんはね狂人やったら許されるけどそれスムラで言うの勘弁して俺6番が狂人っぽい発言してくれたから6番が狂人やったら2番スムラやなって思ってちょっと喜んでたけど君の発言から狂人足りえない要素が1個もないんですよ困ったことに、はい、今日は17のランで、まあ狼も真面目にやってくれよ。ヒロジャン教授うまいだろもう、かいくぐったよ、もう。かいくぐったよ、3番のあれを。ねえ、雰囲気でね、かいくぐりゃいいんですよ。だから私はただの、ローガンわかんねえから、17いけないから、17が悪いと思うよ。もう勝手に釣られないだろ、もう。3番の評価師を行うこのね、素敵なこの話術。
そして気持ちだけ。それは釣られるでしょ。俺はもう6しか釣らねえよ、もう。6しか釣らねえよ。7、6だったら負けりゃいいんだよ、もう。出ない奴らが悪いんだよ。憧れてると思ったんだろ、多分。まあ、9番占いとかでいいんじゃないかな。9番占いで。どうだろうね。2番強人か。2番が強人だったら黒い。4番と5番どっちかに黒いそうな気がするけど、出会い方1番とか。4、6の方がいいのか、そしたら。いや俺は6、なんか言われたけど、6番視点でじゃあどこが真に見えたのか、その上で4番が3番真に見たのが、まあ、変だっていう精査は入れた方が良かったと思ってるよ。2番の人タイプに言うけど、さっきの試合もそうだけど、発言のあれができねえから、村でこういうプレイをするっていう、こんなプレイしてる暇があったら、その話聞いて、上手い人は何言ってるか言って、それをコピーできるように練習しろっていう話なんだ、話術を。上手い人がどんな感じで話してるか、どんな風にやれば芯取れるのかとか、村っぽくなるのかをの練習した方が通せばいいで。まあ、いいんじゃない？俺は別に勝手に動きたければ動ければいい、動けばいいんで。2番タイプに言うと、ムーブでやろうとする暇があったら、発言のあれをちょっとし、あの、正した方がいいと思うけどね。ヒロちゃん講師としては。変なムーブやる暇があったら、人の話聞いて、自分の発言のおかしさに気づいて、まあ、当然話せるような練習した方がいいで。モノマネって、どっちかっていうと、その生きた教材がいるじゃん。上手いと思う人のモノマネすりゃいいんだよ。わかんないな。慣れてなかったら。わかんないわ。うん。で、自分なりの言葉を作っていけばいいんだよ。目を閉じてください。うん、まあ、6番しか言わないから。もう占われなかったら負けだから、もう黒かね、白が出た瞬間負けだから早く終わってほしいわ。地獄でしかねえわ。俺はわかんねえから6番に投票したから占ってもらえないかもしんねえからもう。ただライン切りと取られたら6白なら負けだから早く終わんねえかなと思って。消化試合でしかないからもう。二強戦があるけどってか、二強ねえから俺してんよ。旧占いか黒。村占われたら終わりです。はい。もう言っときます。時間が無駄なクラスの終わりです。自爆とか、俺だったら自爆とか平和作ってするけど、そんなことしてくれねえと思うから、多分一般的な戦い方だから、まあ無理でしょう。無理でしょう。黒占い、黒がね、助かる。でも七黒だったら終わるけど。まあ、それはそれで次のゲーム行きましょう。強人だし別に次のゲーム行きゃいいし。強人なんて別に狼がちゃんと機能してたら勝てるだけで、狼が機能しなきゃ勝てないんだから別に。昨夜死んだのは。もうこれ七黒衆プンプンするんだけどもう。俺占いか黒しかないんだよ。もう白は負け。はい、終わりです。6番。終わり。のプレイヤーは、ああ、終わった。してください。終わったわ。7番で間違いなく黒落ちてるってことは。そうね。4白か。でも1はね。1はどこ行ってんだっけ？先は。終わった。早く。まあ、単純にいや、一応やるけどね。9が俺。終わりだわ。あ、もういいわ。もう、やんなくていい。もう、もう狼やる気ねえからやんねえわ。さっきのゲームもちゃんとやろうとしたけど、やる気ない狼だったから。デジャブになりそうだからな、もうやんねえ。もう負け格だから早く終わろう。寝てよ。眠ってよ。あ、9行きましょうか。8番のプレイヤーは発言してください。まあ、俺多分2番さんスムラだとは思うんですけどね。だ4番さんスムラとかだったらいいですけど、まあ、9、1、6、3なんを使っていいんですけど、なんか9番の6投票って結構浮いてるんですよね。7番狼やった時って、まあ、基本は、まあ、一角の3番が7、1のランテージしてんのに、かたくなに6投票してるっていうのがよくわからないですけど、まあまあ、9番釣りでもいいかな。ただ97っぽくはないですけどね。97だったら多分1投票とかするんじゃないかなって思ってるんですけど。まあ、ただ、まあ、6の思考も僕は4番に対する指摘は理解はできてたんで、なんか4番が、なんか6が3番死んで見る4番が変だ。まあ、言わんとしてることはわかるけど、俺も多分盤面だけで言うんだったら3番死んっぽく感じたから。いや、めんどくせえよ。早終われよ。これ言う、やるから、もう、早終われよ、もう。負け格だから、もう知らせてやるから、負け格。負け格。サレンダーなんで。
負け格だからもう。まあ。負け格だからもう、早い終わんねえこれ。まあ。負け格だからもう。9番詰めておきますか、じゃあ。9番の6投球は1人だけ浮いてるから、スムラの行動っぽくは僕はないですね。なんか、9が村市長すんだったら、7番か1番詰めるべきじゃねって思うんですよね。6が黒いって思ってても。って思いました。9番目線だったら7スムラかテスだったら6、1があるかとかそういう感じの精査すればいいんじゃない、はい、片方に6投票してるから、はい、9番のプレイヤーは発言してください。はい、3番の陣外が見えていたから1、7に行くわけにはいかなかったです。初めは3、6のライン切りかと思ってました。はい、だから6番に投票しました。はい、3番の2番オーラだったら2黒でした。3、2ロロ3番頑張れてないのが変です。普通に考えて、ここのね、グレイ1にローがいれば3番を噛みます、手が火でも。はい。なので、3番が人狼。3、2で囲った。だから2番、3番で白。その後に3番が2番の白。様子見てました。自分釣られないやつ、そうだからほっときました。はい。1から7の欄になってるんで。はい。3番人外の通りに行く真の占い師はいません。はい。だから僕はね、6番のライン切りかと思って。あの盤面で3番しか出てないのにもかかわらず、6番が3番を偽らと言ってるんで、だから6番投票しました。3番つって、今日は3番と9番のなんか、はい。はい。1番のプレイヤーは発言してください。早く終われよ。この盤面で出られてもな。早く終われよ、もう。うん、早く終われよ、めんどくせえからよ。いやー。この場面で出られて誰が親民だよ。目線は7でローが落ちてて、とんでもねえだろう、ね。9ロー、あ、9じゃないわ。6ロー。あ、やば、終わんねえかな、一番。しっくりくる。もう、けっと。超人が出てんだから負けかくってわかんない。早く終わってくんねえ、もう。僕目線ではあるから。負けかくだから早く終わってって意味で出たもん。俺、勝つためにやってない。狼気づいてくんない。早く終わってくんないって意味で。もう俺、強人だから早く終わってくんないっていう。うん、まあ、ローつるってなったら6でもいいし、人外。一応多分もう、何もしないよりはいいでしょう、もう。片方目線だとわからないわけだから、ここ9詰めるでも別に全然どちらでも構いません。はい。まあ、とりあえず僕、いや、まあ、ローでこれやってるとは正直思えないから、まあ、7でロー落ちてて、で、6、まあ、正直僕1周目で7のロー要素を拾ったわけじゃないですから、別に6級ローローも全然ありえるかなって思いますけど。ねえかな、こんなもんよ。まあ僕は6行くかな。理由は9番って強靭で見えてないだろう。勝てるわけねえじゃん。だから早い終われ。そうだね。もう自爆しろって言う、うん。特にそれ以外言うことはないです。それとも俺強靭使用して早く自爆してもらった方がいい？のプレイヤーは負けかくってやつよ。事実上負けかく。早く終われ。早い終われ。俺スーパースターだから時間の無駄なんだよこれ。ああ、ニクロってことなんで、この9番さん確定、陣外確定したんで9番さんに行きます。で、1が6に行くっていう最終決断よくわかんないんで間違ってると思うんで、次1行こうかなって思いました。3番のプレイヤーは発言してください。まともに行動してるんですげえ、はい、よかった。ちょっと強調味が消えたわ。はい、皆さん9番投票で。9番さんの目線なんで3黒たんですか？おかしくないですか？まあ、あの目線2黒見えても3黒にはならないんですよ。一応3番の強調には思わないんですか？はい。で、仮に2、3ローローやとしましょうか。2、3ローローで2番がご丁寧に締め3番を白ってから凝ってくれてるのに、3番が2番に白打つんですか？この交通の時って初日5番つって5番白見た瞬間、2番3番共倒れですけど。はい。はい、で1番さんはなんで6番さん落としたいの？あ、ダメですよ。2周目今日出てきた9番さんを信じられるの？ 1 番さん。言ってることはやっぱり変だよ。わかる？ 9 番つって1番つって6番つったら基本的に勝ちです。はい、2番、4番に強靭が走ってなかったらそれで 100% 勝ちなんで、関係ないです。はい、以上、9番に投票する。あ、俺噛まれたら8番さんあと任せるわ。4番のプレイヤーは発言してください。あ、91が6行きたい。今日は9行くんですけど、なんか6、9、6、9ロー、
じゃない？ 7 で落ちてる？いや、多分2、3が白白打って、5が占いで、あ、3が真に見えるのって結構ごく自然な流れだと思ってるんですけど。自爆してくんねえもんよ。だから7が言ってたのか分からん。俺これ仕事しに来てんじゃないんだよ。6が異常に早く終わってくんないっていうのは感じた。どっちかというと、俺、強人ってことは負けかけだから、早く自爆しろっ次のターン自爆してくんねって意味でやってるよ、俺。もうほっとったらいいし。あ、これ、勝とうと思ってやってないよ。だから3が2、俺、強人ってことは、1、6釣り切られて終わるから、負けかけだから次自爆してくんねって意味。おかしかったんかなって。こんなの最後までやるやつ、どこにいんのって話で言ってんだけど。どっちかっていうと、あれだよ。俺、勝とうと思ってやってないよ。早く自爆してくんねえかなと思って、自神してくんねえかなと思って、時間の無駄だから。9番のプレイヤーが選ばれました。9番のプレイヤーは発言してください。あのね、これはね、勝とうと思って俺出てると思ってる？うん、それ三流だから。俺は強人だから早く終われって意味で16に言うけど、負け格だから。俺が出てるってことは俺強人わかるよね。つまり負け格だから早く地神してくんないって意味で出てる。これ分かってる？これが超上手い人。三流って試合最後までやるやつなんだよ。二流三流は。うん。ヒロちゃんクラスの超一流は、時間が無駄だからもう言わせてもらったわ。なんか最後まで続けそうだから1か6の狼。うん。この試合負け格って理解してるよね。じゃあ早く終わってくれ。うん、もういいでしょ。やらなくてもいいでしょ。早く終われって意味で出てる。うん、強人しようでもよかったけど、一応、やる意味がないってわかるよね。負け格ってわかるよね。日本語わかるよね。大丈夫？うん。夜が来ました。目を閉じてください。あ、僕はね、負けてもいいから早く終わってほしいっていうか、この試合でね、粘ってるやついたらやべえ、震えるなって感じ。そっちの方っすな。負けてもいいんです、別に。早く終わって次のゲーム行けばいいじゃん。だって勝てないんだから、デッドバイもね、ボロ負けのほぼ負けのゲームで外れん金回すやつとか見たやつ震えるよね。外れん金が5台も残ってるとか。出て勝てねえだろうっていう、もう人も3人か2人しかいねえとか、もうそんな状態で。勝てねえだろうってゲームやるやつが一番困る。何考えてんだろうって思ってる。勝てないゲームは勝てないんだよ。それでいいんだよ、別に。うん。負けるときには負けていいから早く終わってほしい。次のゲームやりたいから。僕は。昨夜死んだのは、1番。ゲーム終了。うん。村人の